AI インフラのボトルネックは解消されるのではない。移動する。GPU が足りなければ GPU を増やす。すると HBM が足りない。HBM を増やせば DRAM メハを置く。SRAM で HBM を節約すればロジック台が大きくなり、先端メハの良品数が減る。制約は消えず、次の工程へ逃げていく。この動画は、電力、メモリ、ロジック、パッケージ、ファブリックを一つの変換チェーンとして読みます。確定仕様、企業目標、研究、概念、独自推計には A から D の革新度をつけます。マッキンゼーの2026年モデルでは、現在の AI データセンター需要は、学習 31GW、推論 31GW、合計約 62GW です。公開情報の幅を見て、本来本では55から 62GW 級を現在需要のレンジとします。だが、62GW の高品質 AI 学トリーが完成しているという意味ではない。同じ電力でも、旧 GPU か最新 GPU か、HBM が十分か、巨大クラスターを組めるか、稼働率が高いかで、生成できる知能は変わる。ハワードギガワットではなく、クオリティアジャステッドコンピュートギガワット。QAC ギガワットは、電力を有用な AI 計算へ変換する品質補正です。概念式は、ハワードギガワット ×PCE、アクセラレータ比率、ハードウェア品質、メモリ供給、ファブリック、ソフトウェア、稼働率です。画像の現在推定は35から 45QAC ギガワット。中央値は約40。これは市場統計ではない。物理需要55から62ギガワットが、メモリ待ち、通信待ち、低稼働、電力変換ロスで削られた後の、使える計算能力を表す独自モデルだ。2030年の世界データセンター需要は 219.0 ギガワット。内訳は、ノン AI63.5、AI 学習 62.2、AI 推論 93.3 です。AI 合計は 155.5 ギガワット。現在の約 2.5 倍へ伸びます。特に推論は 20.9 から 93.3 ギガワット、4.46 倍だ。これが KV キャッシュ、低遅延ネットワーク、SRAM、HBF、CXL メモリプールを主役へ押し上げる。ヘッドラインパイプラインノットイコールオンラインキャパシティ。巨大データセンター計画は発表されただけでは電力を消費できない。土地があっても、系統接続、検圧機、冷却、建設、人員、GPU HBM が揃わなければ AI ファクトリーにはならない。アップタイムインスティチュートの追跡では、100メガワット超計画の発表電力が実際に建設され、さらに計画通りの電力へ到達するまで2段階で削られ、全計画の約 25% だけが稼働するという見方があります。だから2030年の監査済み単一供給ギガワットは、現時点では確定できません。需要 155.5 ギガワットを満たし、2030年の物理ギガワットから QAC への変換効率を70から 80% と置くと、約109から 124QAC ギガワットです。丸めて、110から 125QAC ギガワットをベースシナリオとします。現在の35から 45QAC ギガワットに対して、ユースフルコンピュートは約3倍必要になる。効率改善だけでは足りない。高品質電力、適齢、800VDC、最新アクセラレータ、CPO、メモリ階層、スケジューラーを同時に増やす必要がある。2030年、汎用コンピュートが余る一方で、フロンティアトレーニングレディ、低遅延推論、クラウドセラブルな高級コンピュートだけが不足することは両立する。FR ギガワットは、大規模学習へ使える連続クラスター。PL ギガワットは、厳しい TTFT と同時接続を守れる推論容量。CS ギガワットは、外部顧客へ販売可能な容量です。総ギガワットではなく、用途を満たすコンピュートの質で供給を分けます。需要は即増える。ファブ供給は数年遅れる。ファブは、建設、装置導入、プロセス認定、部止まり立ち上げ、顧客認定を通ります。2026年に必要な HBM を、2030年完成の巨大ファブで作ることはできません。2027年はルービン、TPU、トレニアム、AMD、メタンマイヤが重なる。一方、新しいメモリ供給はまだランプ途中。だから価格だけでなく、割り当て、認定、良品ウェハーの確保が最も厳しくなる谷だ。マイクロンは、アイダホ1の初回ウェハーを2027年半ば、アイダホ2を2028年末、ニューヨークの供給を2030年以降としています。SK ハイニックスも M15X と4陣を段階的に立ち上げます。発表日や工場完成日ではなく、良品ウェハーが顧客認定を通り、継続出荷できる日を見る。2026は既存ファブの世代以降、2020は初期供給、2028から新株、2030前後に巨大供給派という順番だ。HBM は 30% のウェハーで
13% のビット。トレンドフォースは2027年末、DRAM ウェハー投入の約 30% が HBM 向けになる一方、HBM のビット供給比率は約 13% と予測しています。100枚なら HBM は30枚から13、通常 DRAM は70枚から87です。1枚あたりは13割る 30.0.433、80で割る70で 1.243、その比は約 0.349。HBM の実行ビット、パーウェハーは通常 DRAM の約 35%、同量ビットに約 2.9 倍のウェハー能力を使う構造だ。これは HBM の製造部止まりが 35% という意味ではありません。大面積、TSV、周辺回路、製品構成、積層、最終良品化をまとめた産業全体の変換効率です。WBD、ウェハー2ビットディスロケーションは、ウェハー投入シェアをビット供給シェアで割ります。2027年、HBM なら30割る13で 2.31 です。通常 DRAM に対して正規化したレラティブ WBD は約 2.8 だ。これが下がれば、視界2乗、大縮小、無止まり、3D 化によって、同じウェハーから市場へ出せる良品ビットが増えたと読める。容量、スタックと3つウェハーを混同しない。同じ 3GB の DRAM 台なら、8ハイは 24GB、12ハイは 36GB、スタック容量は 50% 増えます。しかし使う DRAM 台も、8枚から12枚へ 50% 増えます。だから同じ台、同じぶどまりなら、3つウェハーは改善しない。12ハイが改善するのは、ギガバイト毎秒タック、インターポーザ面積、パッケージ占有だ。パッケージエフィシェンシーと DRAM ウェハーエフィシェンシーは別物だ。300mm ウェハーのグロスダイズパーウェハーは、面積割から円周端の損失を引く近似で見ます。モデル上、120.5 平方ミリなら約526台、140.2 平方ミリなら約447台です。大面積は 16.4% 増えただけに見える。だが GDPW は約 14.8% 減る。しかもこれはグロス。まだ不良を引いていない。大きな台は欠陥を踏む確率も上がる。120.5 と 140.2 平方ミリはメーカー公式台サイズではなく感度分析の入力です。ここで確実なのは台が大きくなるほど1枚から取れる完全台数が減るという物理関係です。120.5 平方ミリ、8ハイなら526割る8で 65 点やデブロススタック、ウェハー、140.2 平方ミリ、12ハイなら448割る12で 37.3 です。37手1000割る65手、8は 56.2%。同じウェハーから取れるスタック数は約 43% 減る。逆に1スタックのウェハー負担は 1.76 倍。積層ペナルティ 1.5 倍と大ペナルティ 1.176 倍の掛け算だ。8ハイ最終部止まり 95%、12ハイを 90% と置く感度例では負担は約 1.86 倍になります。ただし、実際の HBM4 部止まりではなく、設計変更の方向と大きさを測る過程です。HBM4 イコール DRAM プラスアドバンスドロジックプラスアドバンスドパッケージング。HBM4 でメモリファブだけ見れば良い時代が終わる。上の DRAM コアはメモリファブ。そこのロジックベース台は先端ファウンドリー。全体の接続は先端パッケージが担う。一つのスタックに12枚の DRAM、ベース台、インターポーザー、アクセラレータが連なる。どれか一つが不足しても完成品になりません。HBM 供給は3つの産業の同期問題になります。サムスン HBM4 は 1CDRAM、4ナノメートルロジックベース台、2048IO、最大 13GBps、イン、最大約 3.3TB 毎秒、スタックです。1024から2048へ IO が倍増しました。2048本を高速で動かすには、回復ロック、ECC、修復、電力管理、テスト、カスタムロジックがいる。DRAM のコスト、ミッドパーソナライズだけでは足りない。パフォーマンス、パワー、エリアを追う先端ロジック工程が必要になる。サムスンは DRAM、4ナノメートルベース台パッケージを垂直統合できる。SK ハイニックスは HBM4 から TSMC の先端ロジックを採用し、コアースまで共同最適化する。マイクロンも自社 CMOS ベースを持ちながら、HBM4E では外部ロジック連携を強めます。競争軸はメモリ単体から DRAM サブライヤー、ファウンドリー、パッケージングの連合設計へ移ります。HBM スタックが1億個なら、ベース台も原則1億個です。例として、NVIDIA 500万、GPU にレネスタック、AMD 100万に12、Google 100万に8億と、ベース台は合計6000万個。
グッドベース台を1枚423個と置けば、年14.2万メハ、月1.18万スタート。AWS、メタ、マイクロソフトまで加えた HBM4E、HBM5 ストレスレンジは月2万から4万メハだ。メモリ需要が先端ロジックの需要へ変換される。LBDWSPM は月間のロジックベース台ウェハースターツです。AI チップ台数×スタック数をグッドベース台 S、ウェハーと12ヶ月で割ります。HBM 市場をコア DRAM WSPM だけで測ってはいけない。ロジックベース台 WSPM とコアスイクイバレントを加える。HBM がファウンドリ不足を作る理由を月次のウェハー投入へ翻訳する指標だ。30% ウェハー、13% ビット問題の本命はセルデンシティ。現在一般的な6回2乗系セルを4回2乗バーティカルゲートへ変える。微層化すればセル面積は6から4へ縮み、同じ面積のセル密度は 1.5 倍です。さらにセルと周辺回路を上下へ分ければ、平面で横に並べていた面積を減らせる。これはビッツウェハーへ直接効く。ただし、セル密度 50% 向上がグッドビッツウェハー 50% 向上を保証するわけではない。周辺回路、冗長性、接合位置、ボイド、ソリ、修復、量産部止まりが差し引かれるからです。各工程が少し良くても、最終イールドは大きく落ちる。ウェハーとウェハーは、セルウェハーとロジックウェハーを別々にパーソナライズできます。しかし最終部止まりは、セル、ロジック、ボンド、バーティカルインターコネクト、パッケージの掛け算です。全部 98% でも、5工程なら約 90.4% です。第2ウェハーなら良品台を選んでおける。ウェハーとウェハーでは、上の座標 X が良品でも下の座標 X が不良なら、そのサイトを失う可能性がある。粒子、アライメント、ソリ、ボイド、修復マッピングが量産性を決める。SRAM は速いが小さい。HBM は大きいが演算機から遠い。そのアレイ、数十から数百ギガバイトの DRAM をコンピュートの真上か真下へ置く。それが 3DDRAM の役割だ。D マトリックスは、デイブホークテストシリコンで 3DIMC を検証し、次世代ラプターへ統合する計画です。企業交渉目標は、1スタック 20TB 毎秒、0.3 から 0.4BGN ビット。ただし、量産品の第三者ベンチマークではなく、検証中の目標値です。3DDRAM は、DRAM 台、ロジック、ボンビング、レイヤー、パッケージのぶどまりをかけます。画像の95、98、97、92、95% という過程では、最終良品率は 76.0% です。最後の不良ほど失う価値が大きい。メハを作り、検査し、ススキ化し、積み、ロジックへ剥ぎ合わし、パッケージした後で失敗すれば、それまでの投入をまとめて捨てる。試作品が動くことと、年間1000万スタックを良品で作ることは別の技術だ。レベル100は 512MB SRAM で 192TB 毎秒。HBM3 は 144GB で 4.8TB 毎秒。SRAM は帯域で40倍。HBM は容量で281倍だ。3D SRAM を増やし続ければ面積が絶えません。そこでホットティアは SRAM、キャパシティティアは 3DDRAM、HBM へ分担する。リベリオンズが 3DDRAM 方向へ重心を移すのは、速度ではなく、容量と面積の壁を見ているからです。メモリーとコンピュートの境界が消える。SK ハイニックスは、2026年の TSMC シンポジウムで、3D スタックド DRAM オンロジックを示しました。VRAM を SoC や冷愛ロジックへ直接積み、IO 本数を増やし、遅延、電力、面積効率を改善する方向です。HBM4 のベース台 SI、制御、修復が入った。その次に、ブリケッジ、圧縮、ケーブ移動、レコード支援が入れば、メモリは受動部品ではなくなる。画像右の倍率は製品保証ではなく、設計目標を示す概念値として扱う。BIM はデータを GPU まで往復させず、メモリ側で一部を演算します。サムスン LPDDR5X BIM は 16GB、最大 4.7TBps、1バンクあたり1 PIM、FP8 分の16とインと2016年8月4日を掲げています。聞くのは低いアリスマティックインテンシティの GEMV や対比率速の処理だ。空打の全計算を置き換えるわけではない。プログラミング、整合性、熱面積、ソフトウェアの壁がある。現実界はメモリーサイドアクセラレーションだ。SAI メモリーとインテルの Z アングルメモリーは2027年度中、つまり2028年3月までの試作、2029年度中、2030年3月までの実用化を公式目標にしています。基盤はインテルのネクストジェネレーション DRAM ボンディング、バーティカルビルドとリンダクティブ IO で高容量、
高帯域、低電力を狙う。ただしコマーシャリゼーションはハイパースケーラーボルメではない。量産ぶどまりと顧客認定はその後に来る。XBM として注目された特許案には、バックエンド 1T1CD ラム 0.5 から 5GB 対 UC32GT です。TSV、ベース台、8ハイと16ハイ、冗長性が記述される。しかしパテントは製品ロードマップではありません。数量、ぶどまり、顧客、量産時期がない以上、2028年や2030年の供給モデルへ数百万個を入れてはいけません。サムスンが FMS2026 で示した ZHBM は、HBM をアクセラレータの横ではなく真上へ積み、中元層へ顧客固有 IP を置くコンセプトです。公式の概念目標は、HBM5 比最大8倍のシステム性能、最大3倍の電力効率、熱抵抗半減です。魅力は大きい。だが量産時期、コスト、修復、テストアクセス、ノングッド台処理は未公表だ。2030年ベースサプライには入れず、上振れ技術として監視する。何度もセルソースを増やすだけではない。設置難度は4ハイまたは8ハイの難度台を TSV で 3D パッケージし、HAI のデータロードを狙う。サムスンは400層超の V10 ボンディング V なので、ボルト9比約 58% の密度改善も示しました。セルスタッキング、ウェハーボンディング、ダイスタッキングが重なり、何度もセル構造とパッケージの共同設計になります。HBM を増やすより、HBM に置くデータを選ぶ。SK ハイニックスとサンディスクは、2026年8月、OCP 経由で最初の HBF オープンスペシフィケーションを公開しました。8ハイまたは16ハイ難度、最大 512GB、帯域 0.4 から 3TB 毎秒、UC 接続です。ルービン級 HBM は 20TB 毎秒超。HBF はアテンションのホットループを置き換えない。イナクティブ MOE エキスパーツ、メッツ、ウォーム KV、コールドコンテキストを逃がし、HBM の容量成長率を抑える技術だ。NVIDIA インフェレンスコンテキストメモリーストレージプラットフォームは、ブルーフィールド4、DOCA、NIXL、ダイナモ、スペクトラム X を使い、KV キャッシュをクラスタで共有します。ブルーフィールド4は、2026年下期提供予定です。本質は、長期コンテキストを高価な HBM へ永続保持しないこと。NVIDIA は従来ストレージ比で最大5倍の TPS と電力効率を主張するが、これはベンダー値。運用効果はワークロードとソフトウェア統合に依存する。キオクシア GP1 は PCIe 6.0、第2世代 XL フラッシュ、GPU ダイレクトアクセス、最大1000万ランダムリード IOPS を掲げ、2026年末までに限定顧客へ評価サンプルを予定しています。フラッシュは HBM より桁違いに遅い。だが、パーシステントコンテキスト、メーツコールド KV、モデルアーティファクツを直接読めれば、HBM と DRAM のワーキングセットを小さくできる。将来1億 IOPS はロードマップであり、製品実績ではない。テンファブリカ EMFASYS は 3.2TBPS-ACS スーパー NIC、最大100順10順 CXL メモリーレンズ、800分の U100GRDMA イーサネット、最大 18TB、将来 28TB の DDR5 プールを狙う。読み出しはマイクロ秒級で、HBM のナノ秒級を置換しません。しかし、ラージコンテキスト、エキスパートパラレル、アクティベーションオフロード、オプティマイザーステートなら使える。HBM を速くするのではなく、HBM の外側を賢くする設計です。光はメモリーウォールを消さない。距離のエナジー、ビットを下げる。NVIDIA スペクトラム X イーサネットフォトニクスは、ルービン世代で CPU を本番導入し、200G サーデス。従来プラガブル比で最大5倍の油合電力効率、10倍のレジリエンシを主張します。だが光でも電波、直列化、スイッチ、級複素、整合性は残る。遠い DDR を HBM に変える魔法ではない。遠くのメモリーやコンピュートへ届くエナジー、ビットを下げ、配置の選択肢を増やす技術だ。Google TPU8i は 384MB オンチップ SRAM、全世代の3倍。同時に HBM も 288GB へ増やす。AMD MI-C155X も 192MB レル2と 432GB HBM4、12スタックを持つ。これは SRAM と HBM がゼロサムではない証拠です。ホットワーキングセットを SRAM へ置き、容量を HBM へ置く。推論が長文、多エージェント化すると、両方が増えます。SRAM 不足は価格ではなく、シリコンエリアで現れる。HBM 不足は DRAM ウェハ、積層、パッテージとして見える。エンベデッド SRAM はアクセラレータのロジック台内部に作る。外付け SRAM 市場の価格を見ても不足は見えない。SRAM リッチ不足は、先端ロジック面積、
大型大部止まり、N2、A16 ウェハー、メモリーコンパイラー、配線として現れます。SRAM のスケアシティは、ロジックファウンドリーの利用率へ埋め込まれます。TSMC-N5 の最小 SRAM ビットセルは、約 0.021 平方マイクロメートル。N2 の高密度 SRAM も 0.021 で、DTCO によりマクロデンシティは 38.1 メガビット平方ミリメートル。1000世代比約 1.1 倍です。ロジックトランジスターほどSRAMセルは縮まらない。コンピュートが新濃度で小さくなっても、SRAM 容量を2倍にすれば台は再び膨らむ。これが SRAM スケーリングオールだ。38.1 メガビット平方ミリメートルを理論アレイデンシティに使うと、500メガバイト ×8 割る 38.1 で約105平方ミリ。1ギガバイトは約210。2ギガバイトは約420平方ミリです。しかも ECC、周辺回路、配線、冗長性、高速セルを含まない楽観的加減だ。SRAM 増、大大型化、GTTW 低下、欠陥確率上昇、クッドダイズベハー低下という因果が先端ロジック需要を押し上げる。SBA は SRAM バイツパー AI チップ。SAB は SRAM イクイブアレントエリアをトタルシリコンエリアで割る面積負担。スウェットは SRAM 増加が生む追加ロジックウェハー需要です。1GB という容量だけでは足りない。総シリコン2000平方ミリの中の 1GB と300平方ミリ台の 500MB では制約が違う。売上ではなく、シリコンの何パーセントをSRAMが占めるかを見る。セレブラス WSE3 ターボはインチョウトランジスタ、90万 AI コア、46225平方ミリ、44GB SRAM、250フロップス、43.2 ペタバイト毎秒、1枚のウェハースケールプロセッサーへ乗せる。CS4 は WSE3T を3枚使い、132GB SRAM、129.6 ペタバイト毎秒です。HBM、コアス、3ナノメートル制約を避ける代わりに、ほぼウェハー1枚のロジックシリコンを投入する。HBM スケアシティをロジックウェハースケアシティへ変換する設計です。ブロック 3LPX は 256LPU ナック、128GB オンチップ SRAM、40ペタバイト毎秒 SRAM 帯域、315フロップス FP8、最大戦闘クンズ、セック、ユーザーを掲げます。1LPU あたりは 500MB SRAM です。ブロックの核は、メモリーリード、コンピュート、コミュニケーションをコンパイラで事前に割り当てる決定論性だ。ランタイムの揺らぎを減らし、ボイスコーディング、レジェントのテールレイテンシーを抑える。全メモリを SRAM にするのではなく、ルービンと組み合わせるレイテンシークリティカルティアになる。3社の答えは違う。セレブラスはウェハー級 SRAM、クロックは SRAM と決定論コンパイラ、リベリオンズは SRAM、HBM、将来の 3D メモリーを階層化する。エベル100のプリディクティブ DMA は、必要な KV をソフトウェア制御で先読みし、2.7TB 毎秒の実行帯域を掲げます。未来を AI で占う機能ではなく、コンピュートが使う時刻までにトランスファーを終わらせる仕組みです。競争軸は、メモリ単体の速さから、どのデータを、どのティアへ、いつ動かすかへ移る。データプレイスメントインテリジェンスが次のアーキテクチャになる。NVIDIA、Google、AWS、AMD、メタ、マイクロソフトの AI チップ台数を、ロジックウェハー、コアースイクイバレント、HBM スタック、HBM DRAM ウェハーへ換算します。ここからの台数は企業公式出荷ガイダンスではない。公開ロードマップ、第三者出荷推定、スタック数、大面積、ぶどまり感度を組み合わせたベースシナリオだ。特に2028年は不確実性が高い。目的は一点予言ではありません。チップ台数が増えたとき、どの物理工程が何倍の負荷を受けるかを見る換算モデルです。2026年ベースは AI チップ1525万台、ロジックウェハー 47.2 万枚、コアースイクイバレント109万枚、HBM スタック1億1270万個、HBM DRAM ウェハー265万枚です。NVIDIA 710万と Google 400万が台数を引っ張る。だが会社ごとに大構成と HBM 搭載が違うため、台数シェアとウェハー負担は一致しない。まず、この2026年を基準面にする。AI チッププラス 20%、HBM DRAM ウェハープラス 54%。2027年は1830万チップ、54.9 万ロジックウェハー、178万コアースイクイバレント、1億3940万 HBM スタック、407万 HBM DRAM ウェハーです。シップは2026年比約 20% 増。しかし HBM DRAM ウェハーは265万から407万へ約 54% 増える。新ファブは立ち上げ途中。コアースも巨大化。HBM4 の認定も重なる。
台数よりメモリーインテンシティが早く増えるため、2027年がピークストレスになる。2026から2028、AI チップ 1.62 倍、HBM ウェハ 2.7 倍。2028年ベースは2470万チップ、76.4 万ロジックウェハ、321万コアスイクイバレント、2億2640万 HBM スタック、736万 HBM リーラムウェハです。2026からチップ台数は 1.62 倍。それに対し HBM リーラムウェハーは 2.78 倍。スタック数、総数、大面積、製品ミックスが効き、メモリーシリコンデマンドがユニットクロースを大幅に上回る。これがモデル最大の結論だ。2028年は高価ヤンカーが少ないため、値より倍率と感度を見ます。各社の出荷や HBM 構成が変われば、絶対値は大きく動きます。同じチップ台数でデスラム像を入れなければ、ロジックウェハーは2027年約 52.6 万、2028年約 67.8 万、ベース S ラムでは 54.9 万と 76.4 万、4.4% と 12.7% 増です。ハイエスラムシナリオでは2028年約 90.3 万枚、S ラムなし比 33% 増。HBM を救うためホットデータを S ラムへ移すと、台が大きくなり GDPW が落ち、N2、定住欲需要が戻ってくる。N3、N2 キャパシティは猛烈に増える。それでも AI アクセラレーターだけの専用ハブではない。スマートフォン SoC、CPU、ネットワーキング ASIC、GPU、SRAM ヘビ XPU、HBM ベース台が同じ先端ノードを奪い合う。N2 は立ち上げ初期、アンペア10億や次世代も顧客認定中です。だから SRAM ショーテージは、SRAM 部品の在庫不足ではなく、N2、A16 の良品台、レチクル面積、メモリーコンパイラー、先端配線の不足として現れます。コアース WPM プラス 60%、ノットイコール完成アクセラレータープラス 60%。2026年の TSMC コアース能力は、月12万から14万ウェハー、OSAT を加えたエコシステムは、月20万規模へ向かうという供給網推定があります。2027年へ 60% 以上増産の方向です。だが AI パッケージはロジック台、HBM スタック、インターポーザ面積を増やす。ルクシャモデルのコアースイクイバレントは年逆9万、178万、321万手、2027だけで月11.8万相当、6社だけで TSMC 能力へ接近する。CASW はコンクリーテッドアクセラレーターズパスカーズウェハー、完成 AI アクセラレータスをコンピュートロジック、HBM ディーラム、ベース台、コアースを重み付けした希少ウェハー投入で割ります。12杯を8杯へ落とせば1台の容量は減るが、同じ DRAM 供給から作れる完成 GPU は最大 1.5 倍方向へ動く。最大 GB GPU だけでなく、希少製造資源あたり完成台数を設計目標にする。BDR は HBM リーラムウェハ S セーブドア、インクリメンタルリーディングエッジロジックウェハ S で割ります。2028ベース S ラムで追加ロジックを約 8.6 万枚と置きます。メモリーヒエラーキーパーソナライズで12杯の 25% を8杯へ落とし、約 61.3 万 DRAM ウェハー相当を節約できる過程なら、BDR は約 2.1、異なるファブを7枚対1枚で交換できる意味ではない。制約をどれだけ移したかを見る感度指標だ。ピークストレス、2027。だが不足は解消ではなく、別工程へ移る。2026は HBM、DRAM ウェハー、次にコアース、N3 とオプティクス。2027は HBM とコアースが同時に第1候補。次に N3、N2、サーバー DRAM とソカムです。2028はアドバンスドパッケージングと HBM4E。次に L2、A16、SRAM とロジックエリア。2030前後はグッドビッツ、メハー、高品質 AIDC とグリッド、3D メモリーイールドが支配する。ボトルネック強度は、需要成長、増産速度、変換部止まり、リスクプレミアムの席で考えます。2027は新ファブが全面起用する前に、主要プラットフォームが同時ランプするため最も厳しいという結論です。量産は HBM4 とロジックベース台。ランプまたはプラットフォームは HBM4E、KIM、HBF、CMX、XL フラッシュ、CXL プール。研究開発は C 界2乗、メハーツウェハー、3D DRAM、DRAM オンロジック、ザムだ。ZHBM と Z 難度はコンセプト、XBM はパテント、発表された技術と量産供給を分けます。2030供給へ入れるのは A から B の技術を中心とし、C は上振れ、D は監視対象に置きます。インプットではなく、
デリバードグッドアウトプットを見る。メモリーのサプライはローウェハーではなく、グッドビッツウェハー。AIDC のサプライはパワードギガワットではなく、ユースフルコンピュートメガワットです。どちらも工程ごとの効率をかけ、最後の良品出力で測ります。経済価値はパワードギガワット、PC、ハードウェア、メモリーフィード、ファブリック、ソフトウェア、ユーティリゼーション、クラウドアビリティ、マネタイゼーションの席になる。何ギガワット経つかではなく、何ギガワットが売れる高品質コンピュートへ変わるかを見る。グッドビッツ、ウェハーが増え、ギガバイトが下がる。するとメモリー、GPU とコンテキストが増え、需要が戻る。デスラムが増えてストールが減り、トークン単価が下がる。するとリアルタイム AI とエージェントが増え、トラフィックが戻る。効率改善は需要減少ではありません。画像右の総トラフィック値は推定シナリオですが、構造は明確です。AI は供給側の改善を、より長い文脈、より多いエージェント、より高い利用頻度へ再投資します。AIDC は QAC ギガワット、フロンティアは FR ギガワット、パブリッククラウドは CS ギガワット、インフェレンスはグッドプットメガワット、経済はレベニュー、ギガワットと FCF、ギガワットを追います。HBM はグッドビッツ、ウェハーと WBT、レスダイは LBDWSPM、S ラムはレス BA、SAB スウェット、ボトルネック移動は BDR、AI チップは CASW、パッケージングはコンプリーテッドアクセラレーターズ、コアースイクイバレントだ。単一の出荷台数では鎖全体を読めない。最も整合的なシナリオは4つ。第1、AIDC は全部余る、全部不足するの2択にならない。第2、2021年はメモリーとパッケージングのピークストレスになりやすい。第3、2028年は新ファブでサプライが増えても、HBM4E、次世代 XPU、SRAM コンテントが救済分を食い戻す。第4、HBM 競争軸は、ギガバイト毎秒タックからグッドビッツ、ウェハーへ移ります。SRAM リッチ化は進むが、HBM も増える。メモリーとロジックは、HBM4 ベース台ビム DRAM オンロジックで融合する。HBF、CMX、XL フラッシュ、CXL は、HBM を倒さず、HBM へ置くデータを減らします。3D DRAM は有望だが、イールドバレーが最大の壁。ZHBM と XBM は魅力が大きいが、2030年ベースサプライへ大量に入れるには早い。技術の魅力と供給の角度を分ける。ボトルネックは移動する。GPU を増やせば HBM、12ハイで増やせば DRAM シリコン、SRAM で救えばロジックエリア、CXL へ逃がせばレイテンシー、光で距離を縮めればデータプレイスメント、3D DRAM へ行けばボンドイールド、C 界2乗へ行けばマニュファクチュラビリティ。失速ではありません。コンピュート需要の伸びが、個々の改善を次々に使い切っている。だから失速ではなく、需要が物理改善を吸収していると読むべきです。最も低いコンバージョンイールドが世界の AI 供給量を決める。メモリーのサプライはグッドビッツ、ウェハー。ロジックはグッド AI ダイズ、ウェハー。パッケージングはコンプリーテッドアクセラレーターズ、コアースキャパシティ。AIDC は QAC ギガワット。インフェレンスはグッドプットメガワット。経済は FCF ギガワットです。勝つのは最もフロップスが高い会社だけでも、最もギガワットを確保した会社だけでもない。限られたウェハーメモリ、ロジック面積、パッケージネットワーク、電力を最も高いぶどまりと稼働率でユースフルインテリジェンスへ変換する企業だ。AI インフラストラクチャーは GPU を作る産業から物理資源を知能へ変換するコンバージョンチェーン産業へ移った。